テネジー月川担当の野田翼です。今回はスマートフォン可愛くしてみた編の動画です。それでは Here we go。 ででん、あ、わかりますか、これ。そう、米津玄師さんのアルバムストレイシープです。この中にですね、ステッカーが入ってるんですよ。で、今回はそれを使って、この野田が普段使っているモバイルバッテリーとスマホ、可愛くしていきたいと思います。普段こういうクリアケースを使ってて、ここにテネジーのステッカー入れてたりするんですけど、スマホにいい感じに直貼りしていきたいと思います。この反射してちょっと見えると思うんですけど、野田はステッカーとかそういうのをもう開封せずに、あの壁にペタペタする習性がありまして、もう今回は壁に貼らずにこのステッカーを、お気に入り的にはこれがめっちゃ可愛い。これをね、いい感じに貼っていきたいと思います。どうしよう、まず切るとこからだよね。始めます。でもこういうの、そう、石井ちゃんもねやってたんじゃないですか、粘土のやつ。本当に野田はあんまりセンスがないのでセンスがそうないからね。ベストなのはでもこの切り取って置いて、このくちゃんってくっつけるときにポジションに言ってくれるとありがたい。どうしようかな、どうやって切ろう。うわー、切っちゃった。もうこのここの1000ミリ、何、一十百千一番マックスって書いてあるやつは見えないようにしたいな。早速貼っていこう。おー、かわいい。どうしようかな。でも本体うるさくしたいんだよね。だ、かわいい。全部半透明かな。うっ、かわいい、透けてる。じゃあ貼っていこう。かわいい。 iPhone がうっすら見える。このここのキラキラが最高にかわいいよね。こんな感じでペタペタしていきます。ちっちゃいのだけ貼って、大きいのはこうやって置くだけでも全然いいかもしれない。かわいい。野田普段あんまりアルバムとか買わなくて、サブスクで聞いてる派なんですけど、すごい自分が好きだなって思ったやつは買う派で、今回のアルバムはとても素敵でした。すごい可愛い。空っぽ。これで良いのではないだろうか。あんまり多分、よいしょ、ずれないと思うので。めっちゃ可愛くない？やば。あ、でもこことちょっとかぶっちゃったね。このなんか一瞬ジェネジーって書いてあるのかと思ったら全然違う、 Z に見えそうで見えない。結局こんな感じになりました。そう、半透明のシールだったからここがね、隠せないのがあれだったんだけど、セットで常に持ち歩いていきたいと思います。可愛いシールも貼って、なんかもう常に一緒みたいな感じでやっていきたいと思います。
上、ジェネジー月火担当の野田翼でした。バイバイ。チャンネル登録、コメント、いいねボタン、よろしくお願いします。